とう。前のアルバムから思い出のスクールラブ、それから1枚目のアルバムからウォーウォートレイン、それぞれ一番アルバムの中よりもって好きな曲を1曲ずつやったんですけども、もうトイレちょっとでもすごく気持ちがいい。今日は一番最後に今度の3枚目のアルバムの中から一番好きな曲をお届けしたいと思うんですけど、今は楽しい曲を2曲続けました。今度のアルバムの中でもたくさん好きな曲がありすぎて一番をどれに選ぶって言ったら難しいんだけど、杉さんが作ってくれた曲ですごく綺麗なバラードがあって、こんなに綺麗な曲を歌わせてくれる杉さんに今とっても感謝してます。レミである。